おはようございます。今日はフルーツ中学校の開校予告です。何をやるかといえば、一般の飼い主さんが見ていただけるような、そういった内容のグルーミング講座です。ただ一つ構えないでください。じゃあ必死に見てノート取ってってやる必要全くないです。知らん専門用語とかも出てこないです。出るとしてもその時に説明したらすぐわかる程度のものです。で、何をやるかと言いますと、基本的には座学です。これね、ほんとね、もちろん実践もゆくゆくはやっていきます。でもまずは絶対に座学です。ご自宅でシャンプーされるお客様が非常に増えております。まあいろんな状況があって仕方ないでしょう。ですが、予告編は短くしますか？で、予告編のノーカット版つって長いの出しますか？それでもいいな。今度から1本動画出すたびに2本出そうか。うん。もう本当に端的に誤解を生んでもいいから、端的にダーってやったやつと、誤解を生まないためのなんか横道にそれすぎて余計わかんなくなってる系のガチ解説動画の2本。それも面白いですね。うん。私は毛を切ることを仕事にしてるわけじゃないんです。犬のお肌と毛、それと心、これを守るグルーミングをしてるつもりです。私の言うグルーミングはそこも含めてですね。なのでその辺のちょっと違いっていうのはきちんとまず心に入れておいた方がいいかなっていうところです。っていうのも近年やっぱりね、十数年前のうちのお店を見てるような気分になってるんです。去年から新規のお客様と会うことが非常に多くなって、その中の多くがかなりこう十数年前うちを初めて利用した時に、あ、こいつうるさい、ムカつくって思ったことがあるあなたと同じような気持ちになっているお客様が多分たくさんおられます。はい。その嫌われを乗り越えて好きになってもらうしかないんですけどもね。めちゃくちゃ嫌われる商売やっております。ですけど、それはもう本当に犬のため、それ以外の何でもないんですよ。うん。まあ、特に多いのが、やっぱり自宅でシャンプーすることによって、毛玉がすごくなる。そんなもんかって思った方は、できればこのフルーツはすべて見てほしい。全シリーズ見てほしい。そんな甘いもんじゃないんですよ。お店に出したら、100。100% できるんでしょ？でも、飼い主が洗ったら、まあそうね、ちょっと低く見積もっても、まあ 40% ぐらい？って思う方がきっといらっしゃると思います。すべて間違いです。お店っていうのは 100% ではないです。まあ、まず少なくともうちのお店はっていうことになりますけど、100ではなくて 80% です。80% です。100にする子なんかいないんじゃないですか。まあ、できるできないの問題も含めて100にはならないんじゃないですかね。うん。グルーミングってね、絶対に心身の負担があります。ない子っていないです。絶対にいないです。これはただ今言い方ですけどもね、心身の負担を感じないぐらいアホのように水で遊ぶことが好きで、まあお湯ですけど水で遊ぶことが好きだとか、もうそれを忘れるぐらいグルーマーさんが好きだ、そういう子はいます。ただそこを覗いてみるとやっぱり負担になってることっていうのは必ずあるんですよ。うん。だからいろいろ含めて80なんですね。必ず100にしようとしたら絶対20の心が潰れちゃうんですよ。まあ、20は言い過ぎかもしれない。下手したら10かもしれないけど、やっぱり少なくとも心が潰れる。あと、体へのダメージも出てくる。だったら、もともと80でいいじゃん。もともと心を潰さないで80でいいじゃん。いうのが、うちのお店です。あと、お客さんが自分で洗いました。まあ、よく見積もって40って控えめに言ったとします。ノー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 。お客様がご自宅で洗います。マイナス50です。
怒らないでください。怒らないで聞いてください。皆さんがやっていることはマイナスです。残念ながら。まあ正直自宅で洗って、まあ切るに関してはそんなに問題ないかな。うん。うまいか下手かだけなので。で、まああと安全かどうかっていうのは自分ちの子だから責任持ってやってると思うんでいいんですけど、毛玉とか肌の状態、このあたりに関しては、プラスもしくはゼロ、まあ、要はゼロ以上だった方って圧倒的に少ないですね。今誰かいましたって言われて浮かばないですね。皆さんが風邪を治そうと思った時にお薬を飲む、良くなります。病院で薬用シャンプー出されました。用法用量を守ってきちんと使えば良くなります。ただし皆さんが風邪をひきました、風邪のお薬じゃなく、なんだろう、わかんないけど、すっごいよくわかんない、全然関係ないところの病気のお薬を飲みます、大変なことになりますよね。ってことはですよ、犬のシャンプーも洗い方を間違えれば肌が悪くなるのなんか当然なんです。で、なぜフルーツ中学校かと、ここすごく重要です。大学とか専門学校みたいなところ、まあ短大含めそういうようなところってやっぱ専門知識をきちんと学んでやっていく、まあいわゆる学者さんじゃないですか。で、自分の場合はそこまでのことは提供できません。残念ながらそんな能力がないです。数字の世界を元にしたお話ができるのが学者さんたちですけど、私の場合はそういうのを持ってません。体感講だったとか自分の経験上講だった、そういうことしか話せないんです。だからね、そういう大学とか専門学校みたいなお話は期待しないでください。このシャンプーの pH 値と水道水の pH 値を考えると、硬水で軟水でああだこうだできないです。そこは銭取ってやってる人の内容よりいいところも結構あります。あの、物事ってある程度知っておくと応用が効くでしょ。だから一番重要なのはグルーミングでパッと出てきてパッとやれるっていうことじゃなくて、何をやってるんだろう自分はっていうのをはっきりと理解すること。毛玉を取るにはこうしてこうしてこうしたらいいよっていうのを知るんじゃなくて、毛玉ができるのはどういうメカニズムですか、毛玉を作ってしまう環境って何ですか、毛玉を取ったと思ったのに実はそれはまた毛玉を産むサイクルを作っているだけでした、そんなようなことを知れば、じゃあ毛玉ができなくなるにはどうしたらいいかっていうのがある程度答えが絞られてくる。その中からこのお客さんにはどのやり方がいいかなっていうのを選んでこれを提示してあげる。それできたら最強じゃないですか。だから物事は絶対に表面上のことがああだこうだじゃないんですよ。ここがあるかないかで徹底的に変わってくる。だから本当に、後でちょっとね、うちのお店の教科書、今持ってこようか。200ページぐらいですかね。十何年前に作ったんですかね。金がないんで、自分でパンチで開けて紐で留めたっていう、昔から金がない人の作った教科書。もう本当に、これをある程度土台にして自分の現在変わってきた知識経験、それも含めて展開していきます。あの、本当にやる気がある、やる気があるっていう、そしてやった、この人をめちゃくちゃ全力で応援するお店です。なので全然いいです。皆さんが今できてなくても当たり前だし、なんなら自分もできてないし、できてないことなんかいくらでもあるし、そういうことをね、お伝えしていきます。とりあえずフルーチュでやっていくことは表面上のことじゃないです。こうやりましょうじゃないです。これの原因はこうだからこうするんです。それをやっていきます。ちょっと今一部だけ見せますね。見えてんのかな。はい、こんな感じ。これこそ根本を知ろうっていうことじゃないですか。一番上にあったうまいカット、うまいカットっていうのがもう
最終地点ですよ。でここに行くにはどうしたらいいですかって言ったら毛流を整えて綺麗に毛拭きしたブローをすると。でそれをするためにはどうしたらいいですかって言ったら全身の余計な油分を均等に落としたシャンプーをしますと。だからカットするにはブローをする、ブローをするためにはシャンプーする、シャンプーするためにはブラッシングをする、ブラッシングをするためにはボディチェックをする、ボディチェックをするにはお客さんとお話をする、ね、根本をたどっていって一つ一つそこからやっていこうぜっていう、そういうこと。この教科書売ろうかな、お金欲しいからな現代版に改良してちょっと販売します。まあいいや、はい。ということで今回すんげー長い予告編になってるのかな、短くなってるのかな、その時の気分次第ですけど、はい、ね、やっていこうかと思いますんで、ぜひよかったらフルーチュ見てください。ずっとね見てほしい人に向けて喋ってるつもりで言ってたんですけど、そういう人っていうのは見ないんですよね、悲しいかな。もしタイトル見てあここだけでもちょっと聞いてみようでいいから、そう、何でもいいからぜひ聞いてください。フルージュ始まったらね。そういうことでよろしくお願いいたします。また長くなりましてすいません。また今後ともよろしくお願いいたします。トリマーなんてもうねんでげす犬のためそれ以外の何でもないんです。皆さんがやっていることはマイナスです。フルージュだから、フルージュだから、フルージュだから、だから金がないやつがペットを飼うのは悪だっていう意見がすごく嫌い。マッチポンプじゃん、 Google から金もらおうぜっていう話、自分で言うのもなんですけど、クソ真面目にこの仕事のことばっかりずっと考えて生きてきた人生だからうっそでしょって思う。